どうも、刀真一郎です。長森大です。今回お話しさせていただく映画はジャッキー・チェン主演のザ・ミス神話です。俺初めて聞いた。こんな毎度おなじみジャッキー映画なんですが、僕は80年90年代のコメディのテンパの良さとアクションの豪快さのバランスの良さが大好きなんですよね。もちろん2000年代の作品も好きなんですが、少しやっぱりあの頃は良かったなって感想が出てしまうんですよね。だからおっさんはなんて言われちゃうかもしれませんけど、多分この感覚分かってくれるおっさん多いんじゃないかと思うんすよ。ほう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 。で、この神話は2005年公開とジャッキー映画の中では比較的新しい作品なんですけど、この神話は僕の中で好きなジャッキー映画上位に入るくらい好きなんすよ。ほうほうほう。ってことで、まずはあらすじをざっくり話すと、考古学者のジャックは毎晩同じ夢を見ていた。夢の中のジャックは真の始皇帝に仕える近衛兵として、始皇帝に姫の護衛を任命されている。この夢は何なのか、夢の女性は誰なのか、夢に導かれるように謎を解く冒険が始まるって映画なんですけど、まず大ちゃん、こちらのポスターをご覧ください。ああ、なんかあれやね、三国志とかなんか中国の歴史ものって感じやね。そうなんす。ジャッキー鎧着てるし、馬乗った大軍写ってるし、ジャッキーには珍しい男臭そうなポスターですよね。ジャッキーの顔も渋いんすよ。ポスターからすでにかっこいい。実際見ると考古学者と真の時代の近衛兵役の2役をこなしているんですが、近衛兵ジャッキーがめっちゃかっこいいんですよ。おふざけ感ゼロ、使命のためなら死ぬことも恐れない。ジャッキーの演じてきたキャラクターの中では意外といないキャラクター性なんですよね。あ、そうなんや。そもそも馬に乗った兵士たちが入り乱れる合戦シーンがあるような作品珍しいんですよ。敵の足止めのために単身で大人数に挑むシーンがほんとたまんないんですよ。追い込まれながらもバッタバッタと敵を倒していき、死体の山ができるんです。自身も傷だらけになりながらもその山のてっぺんに立ち続けるジャッキーのかっこよさ。山ってほんと山なんですよ。 2,3 人が重なってるとかじゃないですからね。ほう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 。下にいる兵士がジャッキーを見上げるくらい倒しちゃいますからね。そんな死体の上で立っていることもままならないジャッキーは腰に槍を立ててまで敵の突入を拒むんですが、なぜそんな壮絶な戦いをしたのか、それが夢に出てくる姫なんすよ。ああ、ここで姫様の話なんか。近衛兵とその護衛を受ける姫は許されない恋に落ちてしまったんですよ。おーおー、いいやいいや。そうなんです。この映画、ジャッキーには珍しい、とっても恋愛映画なんですよ。へぇー。確かに、ジャッキー、恋愛要素のある映画、過去に何作もありますが、これは僕的に特に別格なんですよ。この映画、現代の考古学者パートは、ジャッキーらしいテンポのいいアクションはもちろん、コメディーパートも申し分ないんですけど、過去の因縁の恋愛パートがめっちゃいいんですよ。なんか胸がキュンキュンするんですよ。おっさんが何言っとるんて。近衛兵と姫、結ばれない二人は恋に落ちるんですが、この姫様がグイグイ来るんすよ。ほうほうほう、ええやん、積極的な女の子好きっすよ、僕も。近衛兵としては、こんなの良くないですって、一生懸命自制心を働かすんですけど、近衛兵が負傷した時に体温が下がるのを防ぐために、自分の人肌で温めるために、文字通り人肌脱ぐんですが、その海外さ。そりゃ惚れてしまいますよ。しまいには姫が自分を助けてくれたお礼にと踊りを披露するんですが、その踊りを見ていいのは皇帝だけの特権らしいんですよね。なんか面白いね、そういう話。それをあなたに見てほしいなんて言われたら惚れてしまいません？まあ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 。普通この衛兵ならもう迷わずこのまま逃げちゃおうって抱きしめてますよね。あー、なんかしんちゃんらしいね、その性欲に忠実な感じが。しかし、この近衛兵は忠義のためそんなことはせず、近衛兵と姫の関係を保つんですね。ほんとこの二人見てるともどかしいんですよ。ほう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 。そして現代の考古学者ジャッキーは夢の断片に導かれ、この姫に出会うことができるんです。あ、タイムマシンとか作っちまうのこの人。違うんです。そんな SF 的な話にはならないんです。はあはあ、この話、真の始皇帝が出てくる話なんで、不老不死の薬が出てくる話なんです。あ、なるほどね。始皇帝が不老不死の薬探しとったってなんか水銀やったとかみたいな感じで結構有名やよね。ああ、そうなんです、そうなんです。この真の始皇帝が実は不老不死の薬を作ってたって話は結構香港映画の鉄板乗りなんですよ。まさかまさかのこの姫、
いつかまたこの衛兵に出会えることを信じ、不老不死になって愛する人を2000年も待っててたんですよ。涙ちょちょ切れませんか？もうちょちょ切れるな。確かにこの2人がついに出会うシーンがめっちゃいいんですよ。不思議な力で無重力の空間の中、2人が抱き合うんですが、その時の幸せそうな顔、そしてバックで流れる曲ももうたまんないんす。そしてラスト、考古学者ジャッキーは自分の愛した人じゃなかったと理解した姫が一人この衛兵を待ち続けると去るシーン。姫自身は不老不死ですから、来ない人を待つことで永遠の時間を過ごす。めっちゃ悲しくないですか？え、生まれ変わりに出会えたらオッケー的なノリじゃないのこれ？じゃないと会えるわけねえやん。そうなんですよ、この姫の悲しさはそこにありまして、ほう、自分の愛したこの衛兵が死んでしまったことを理解しているから、同一人物が二度と現れないことも理解してるんですけど、それでも彼を待つ以外の選択肢が取れないほど愛してしまっていたってことなんですよね。結ばれない恋すぎるやろこの話。実はこの手の結ばれない恋を描いた作品って香港映画の鉄板として昔からあって、幽霊と人間の許されない恋のチャイニーズゴーストストーリーが有名ですけど、ほんと昔からこのノリが好きみたいなんですよね。へえ、中国に根付いている国民性に近いかもしれないですね。やっとジャッキーが来てくれた、私は待ってましたみたいな。ああ、アミンみたいな。ちなみにテラコッタウォーリアって映画とか大ちゃん知ってます？知りませんけど、急に何の話やって。実はこの神話って作品と内容がすっごい似てる映画で、僕はそっちもすっごい好きなんですよね。僕の気持ち分かる人いてくれたら嬉しいです。じゃあ今度そのテラコッタウォーリアの話もできたらと思います。ってところでお疲れっす。いつまでも後ろ髪に引くこの街の過去、失くして忘れられちまったあの宝。